引っ張られてアクセサリーを取られてしまいました。今結構この手法が流行ってるようなので、握られて離してくれないとかそういったことがなくなります。こんにちは、すみやきです。このチャンネルでは海外のことや旅のことをお話ししています。今回は私の体験をもとにアフリカで出会ったスリ5選、その手口と対策ということをお話しさせていただきます。犯行の手口でやられやすいもの第5位から第1位までお話ししていきます。まず1つ目はアクセサリーを取ろうとするスリ、2つ目はアクセサリーを取っていったスリ、3つ目はバスの中でのスリ、4つ目は食事をしている時にやってくるスリ、5つ目は道を歩いている時にやってくるスリ、この5つを順番に紹介していきます。これを知ることによってアフリカまたそれ以外の地域を旅する時にもスリに合わないようにする対策として役に立つと思いますので、ぜひこれを聞いて海外で実践してみてください。第5位はアクセサリーを取っていこうとするスリ。これはですね、アフリカでは道を歩いているとたくさんの人たちが声をかけてきます。その中には握手を求めてくる人もいます。また道を歩いているとハローと言いながら握手をして通り過ぎようとする人もいます。このすれ違いざまに握手をしようとしてくる人、この人には注意です。こういった場合はですね、たまになんですが握手をしてその手をギュッと握ってなかなか手を離さない人がいるんです。歩いている途中なのでその手を振り払おうとするとうまくもう片方の腕を伸ばしてきて手首を握ってきます。そして手首にあるアクセサリーに腕を乗せてうまく滑らせるようにしてアクセサリーを抜き取ろうとしてきます。こういったことは結構あるのでアクセサリーを取られないように気をつけてください。その対策としてはアフリカでは挨拶をするときに握手をすることもあるんですが、グーとグーを突き合わせて挨拶することもあります。なので道行く人が急に握手を求めてきた時なんですが、その時にはグーを作ってグーで挨拶するようにしてください。そうすると相手もグーで挨拶しなければいけないので、握手をした時に手を握られて離してくれないとかそういったことがなくなります。なのでグーとグーを突き合わせて、そしてそのまま素早くその場を立ち去る、これが有効です。これは男性だけじゃなく女性もやって大丈夫です。特に女性は握手をしてその手を離さずに引っ張ろうとする人がいるので、必ず見ず知らずの人が握手を求めてきた時にはグーで挨拶するように、これは有効な対策方法だと思います。それでは第4位です。アクセサリーを取るスリです。これはですね、歩いていると知らないうちに後ろを尾行してるんですね。後ろを尾行していて、もうほんと一瞬の隙です。1秒かからないぐらいの隙にパッと後ろにやってきてアクセサリーを引っ張って取っていきます。例えば私は腕輪をしています。この腕輪なんですが、これは強く引っ張れば取ることができます。こういった強く引っ張れば取れそうな腕輪とか強く引っ張れば取れそうなアクセサリーをスリは狙ってます。そして後ろからやってきてしばらくつけてきています。そしてここがタイミングだ。例えば信号待ちをしている時とか歩きが止まったところを見計らって後ろから気づかれないようにやってきて一瞬でパッと引っ張って取っていきます。私もこれをやられたんですが、あっと思った時に引っ張られてアクセサリーを取られてしまいました。そしてパッと振り返った時にはもはやアクセサリーを取って10メートルぐらい向こうのところに逃げているところでした。その人を追いかけようとすると、その人はこっちを見ながらって言ってバーッと走って逃げていきました。そのようなスリがいるのでアクセサリーを取られないように気をつけてください。これはもちろん夜中に起こったことではなく真っ昼間に起こったことです。ここで気をつけるのは、ある程度地の利を知らなくて不安がある地域ではアクセサリーを身につけないということ、また身につけたとしても取られても痛手にならないアクセサリーを身につけておくということ、そしてもう一つは取れづらいアクセサリーは身につけないということ。取れづらいアクセサリーを身につけている場合、もしそのスリがこれは取れるかもと思った場合に無理やり引っ張られるとそのアクセサリーが取れないので、引っ張られた反動によってすっ転んでしまって道路に倒れてしまったりとか、下手したらどこか怪我したりとか骨折するような事態にもなる可能性もあるので、取れづらいアクセサリーは身につけないということ。また道を歩いている時には自分の後ろにも気を配って後ろに誰かがついてきてないかなということをたまに気にして、後ろからついてきていそうな人がいたらその人をやり過ごして先に前に行かせて、その人が前を歩くようにすること。自分の後ろから誰かがしばらくの間歩いているというようなそういうような状況を作らないように工夫をすることが大切だと思います。それでは第3位です。
バスの中でのスリです。これも私が実際に体験した話をしますが、アフリカにはミニバスがあるんですね。そのミニバスはハイエースを使っています。ハイエースはお客さんが後部座席にどんどん乗っていったりするんですが、助手席にも乗ることができます。そしてその時私はバスに乗ろうとすると、運転手に助手席に乗ったらいいよ、助手席の方が楽だからと言って助手席に案内されて座りました。そして目的地に着いてバスから降りようとした時に、運転手が私のズボンの右ポケットに手を突っ込んできたんです。そして携帯を掴んで携帯を引き抜こうとしました。なので私はパッと気づいて、右のポケットですね、手でパッと押さえてそのまま降りたので、携帯電話は取られずに済んだんですが、これはどういうことかというと、その運転手は乗客が助手席から降りようとするときには、動きがある中でズボンの右ポケットに手を突っ込まれても気づかない可能性があると考えてるんですね。降りることに集中している時にいつの間にかポケットから携帯や財布を盗まれていたというような、そういった例は今までにも何度もあるんだと思います。なので運転手はそれを知っているので、降りようとする時が一番スリがしやすいタイミングということを知ってると思うんですね。なのでその時を狙ってポケットから携帯とか財布とか何か貴重品を盗もうとしている。なのでそういった人には気をつけてください。ここでの対策としては、バスで助手席を案内された時になるべく助手席に座ろうとせずに後部座席に座ろうとする。これがまずは基本的な対策です。ただ後部座席に座ったとしても乗客にスリがいる場合もあります。またタクシーの場合は助手席に座っている時もあります。そういった時の対策としては、バスに乗ったりとかタクシーに乗る時はズボンの右ポケットや左ポケット、ここには貴重品を入れない。でも財布とか入れておきたいと思うかと思います。財布もバッグの中に入れていると逆にバッグからすられる可能性もあるので、なるべく身近であるズボンのポケットに入れておきたいと思う方もいらっしゃると思います。その場合はですね、必ず紐かチェーン、それを財布のどこかに穴を開けて、そして紐かチェーンを通して、そしてズボンのベルト通しなどに引っ掛けて、ズボンのポケットから財布を抜き取ろうとしても、その布かチェーンによって取られないような仕組みを作っておく。これが有効です。そして第2位です。第2位は食事をしている時に現れるスリです。これも私の体験でお話ししますが、私はアフリカで出来たての熱々のホットドッグを買ったんですね。そしてホットドッグを食べれるところはないかと思って周りをキョロキョロ探してたんですが、大きな道路が2本走っていて、間の中央分離帯ですね、広い中央分離帯になっていて、そこに椅子がポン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 って並んでいて、憩いの場みたいになっていたんですね。そこを見つけたので、そこのベンチに座ってホットドッグを食べてました。その時なんですが、着ているものもボロボロの物乞いみたいな人が来たんですね。私がホットドッグを食べているとじーっと私を見つめているんですね。そしてそのホットドッグを俺にくれ俺にくれって言ってくるんですね。私はノーノーとずっと言い続けてました。でもその人は去ろうとはしません。そのままくれくれってずっと言ってくるんですね。そして私がホットドッグを半分ぐらい食べた時に、その物乞いは急に私のホットドッグに手を伸ばしてバンと私の手からホットドッグを握って奪い取って逃げていきました。私も怒ってその物乞いを走って追いかけました。その物乞いはそのまま走り続けて遠くまで逃げていきました。私はお腹が減っていたのに半分しかホットドッグは食べられずに元いたベンチに戻ってきたんですが、その時に見つけたんですが、その物乞いがもう逃げるのに必死になっていたようで、履いていたサンダルの片方が落っこちてたんですね。逃げるのに必死でサンダルが片方脱げてしまって、その脱げたまま走って逃げたみたいなんですね。それから 2,3 分ぐらいするとですね、ふと気づくとその物乞いが戻ってきてるんですよ。チラチラ顔を伺いながらだんだん近くに寄ってきていて、サンダルのところに行ってそのサンダルをパッと拾ってまた走って逃げていきました。そんなことはあったんですが、ご飯を食べている時にも注意です。レストランであったとしても、食べている時も食べ物を取られるぐらいだったらまだいいんですが、貴重品を取られる可能性もあるので、貴重品はしっかりとガードして、例えばバッグを持っているのであれば、バッグはしっかりとお腹のところに抱えてとか、バッグを脇に置くのであれば離れて脇に置くのではなく、自分の股の下であるとか、手提げバッグであれば手提げバッグに腕を通した状態でご飯を食べるとか、貴重品に関しては肌身離さず自分より少しでも離れたところに置かないように気をつける。食べるものを取られる場合はもうしょうがないんですけれども、もうこれはその人の
空腹を満たしてあげたんだと思うしかないんですが、それ以外のものを盗まれると結構大打撃なので、その中にパスポートが入っていたりとか大金が入ってたりすると大打撃なので、そこは注意してください。最後になりますが、第1位、道を歩いている時にやってくるスリ。これはですね、回避するのが結構大変です。私も今までに3度か4度会いました。この手口はですね、2人か3人でグループになってやってきます。そしてまず初めにやってくるのが、長身でがたいのいい、そういった人がまず初めにやってきます。その人はですね、例えば私が歩いてるとするじゃないですか。歩いていると真正面から歩いてくる人なんです。そうすると真正面からその人が来たので避けようとするじゃないですか。例えば私が左に避けようとします。そしたらその人も同じ方向に避けようとするんです。私が右に避けようとします。その人も右に避けようとします。こちらが避けようとしたところに対して同じように避けようとして、最終的にはそのまま歩いてきているのでぶつかってしまうんですね。ぶつかってしまったところで、そのがたいのいい長身の人はぶつかったことを謝るような感じでソーリーソーリーって言いながら私の体を抱きしめます。もちろんそれは真っ昼間です。誰も私が強盗に今遭っている状況ということは気づきません。ただぶつかってしまってソーリーソーリーっていう感じでハグをされているだけだと思います。その人はすごい力が入ってます。私が羽交い締めにされている状態です。動けない状態の時にもう一人がやってきます。もう一人が後ろからやってきて、私のポケットの中に手を突っ込んで、私のポケットから財布を引き抜いて逃げていきます。そしてその私を羽交い締めにしてたその大男はまた手をほどいて、それでそのまま立ち去っていきます。この手法ですね、ここ最近結構流行ってます。私も何度もこの手法にやられそうになりました。やられそうになったというのはですね、実際やられたんですよ。やられたんですが、私の財布が紐付き、チェーン付きだったので、財布をポケットから取られるところまでは取られたんですが、チェーンが伸びて手を伸ばして財布を取り返したんですね。なので財布を取られることは今まで一度もないんですが、これがチェーン付きとか紐付きの財布でなかった場合、それはもう取られてたと思います。この手法、アフリカの地元の人にこういうことがあったんだよって聞いたら、それは結構有名な手法で、たくさんの地元の人たちもやられてるって言ってました。なのでこのやり方は外国人だけを狙ってやり方ではなくて、地元の人たちも狙って財布や携帯、貴重品を取る、その手法として今結構この手法が流行ってるようなので、これには気をつけてください。ただ財布を取られたとしてもですね、チェーンとか紐がついてれば取り返すことができます。なぜならばなんですけれども、真っ昼間だからなんですよ。真っ昼間なので、彼らも自分がスリや強盗ということが道を歩いている人たちにバレるとまずいんですね。アフリカではスリとか強盗に対して相当厳しいです。スリとか強盗を見つけたらみんな集まって袋叩きに遭います。彼らはそのリスクを知っているので、自分がスリとか強盗とバレること、これを恐れています。なので真っ昼間なので、財布を取ろうとしても紐やチェーンがついている状態で取り返そうとすれば、取り返そうというような状態でもみくちゃな状態になると、自分たちがスリということが周りにバレてしまって取り押さえられてしまうので、諦めて逃げていきます。ですのでこの場合の対策としては、ポケットに入れている貴重品に関してはチェーンとかそういったものをつけておくことによって取られないようにする、それが大切になります。今回は私がアフリカで実際に出会ったスリの手口5選、やられやすい順にトップ5からトップ1まで話をさせていただきました。そしてその手口と回避する方法をそこまでお話ししました。こういったスリをする人たちはですね、一度うまくスリができてしまうと、また2度、3度、4度と繰り返します。自分がスリに遭ってしまうと、そういったスリの人たちも味を占めてどんどんスリをするようになるし、そういったスリも増えてきてしまうと思うので、自分自身の身を守ることは他人の身を守ることにもつながっています。自分自身がスリに合わないようにしておくということも、スリを減らすことにもつながると思いますし、貢献することにもなります。ですので今回はお伝えした回避する方法、ぜひ実践して試してもらえればと思います。このチャンネルでは海外の話とか旅の話とか役立つことをお話ししています。この動画を見て面白かったな、役に立ったなと思った方はぜひフォローお願いします。また Twitter もやってますし、スタンド FM では先行配信もしています。こちらもぜひフォローお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。